山のヒーロー、丸太のまるちゃん登場。まるちゃん。ファサー。塩をまいて清めるべし。ファサー。自然を重んずる心で。ジョリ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 ボボイジョリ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 ボボイジョリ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 ジ
わーおまた巣が出た。オーマイガッ。エンドシットンな。そんな焼酎飲まれへん。巣は巣でも、鳥の巣でした。卵入ってるー。感動。お母さんによろしくねー。いいんだよ。みんなハッピーで。みんなハッピー。まるちゃん。ガン